台風19号の被害により、こちらの左岸の堤防が崩落しました。決壊は免れましたが、向こう側の田んぼも天場まで水が来て大変な思いをしました。農作物の多大な被害がありました。佐野市のおかげでこのようにきれいになりました。大変助かります。